も皆さんこんにちは、ほうです。今回はトレバーさんとジョニーくんで超レアな消防車を探しに行きたいと思います。さあ、そして今回はこちらの戦闘機で探しに行きますか。よっしゃー、楽しみー。そして今回はなんと4台くらいね、消防車があるので忙しいぞ。しかもね、どの消防車もロスサントスではめちゃくちゃレアな消防車です。よし、ジョニーくん乗ってくれ、出発するぞ。でね、滑走路がないからね、ジョニー君途中でね、ジャンプしないといけないんだよ。わかってる？ジャンプできるかわかんないよ。ジョニー君めちゃくちゃ怖がってるね。よっしゃー、それでは出発しまーす。いくよ。あー、まずいまずいまずい落ちるとこだった。よし、来たー。さあ、そしてまず1台目の車があるのはこっち側でーす。この辺りなんだよね。着陸しないといけないんだけど、過ぎちゃった。この下にあるみたいだよ。さあ、どうやって降りようかなジョニーくん、飛び降りる準備できた？行くぞー、321のドカーン、ここで行きまーすよし、ジョニーくんも飛び降りたみたいだね。さあ、どこにいるかわかんないんだけど、よし、そしてパラシュート、すげーぞトレバーさん。やめいってーめちゃくちゃ痛かったぞ、今のは足が。そして、まあ、なんとか降りることはできたんだけど。ジョニー、どこにいるんだ？ジョニーくんは一体どこにいるんだろうね。この近くに落ちたような声が聞こえたんだけどね。あ、見えた見えた見えた。すげーぞ、ジョニーくんちゃんと降りれてるじゃないか。やったー。こんなの二度とやりたくない。まあ、なんとかね、同じ場所に降りれてよかったよ。で、そして、ちょっと若干降りるポイントをミスってたね。ここにあると思ってたんだけど、もうちょっと左側にあったね。よーし、ようやく到着だ。ここだね。これ線路がある場所だよね。よし、着いたぞー。さあ、そして、お、ジョニーくんもやってきたぞ。ここにあるはずなんだけど、おー、見つけた。これでしょう。消防車発見だ。すげーぞ、ロスサントスにはない消防車だ。やったー、これはかっこいい。これ普通の消防車じゃないぞ。ハズマット部隊の消防車だ。すげえ。日本語だと化学消防車っていうみたいだね。化学物質とか放射性物質とかの危険物質の事故に対応するために作られた特別なね、消防車みたい。めちゃくちゃかっこいいね。これはロスサントスにいるでしょ。よっしゃー、1台目ゲット。おー、すげえ、サイレンの音かっこいいね。出発ー。そして車内はこうなってる。あ、ここになんかタッチパネルついてるんだね。この車最高。事故が発生した場所とかね、そういうのが表示されるようになってるのか。すげーぞー、めちゃくちゃ目立つね。よっしゃー、最高の消防車だ。やったー1台目ゲットー。よし、とりあえずお家の方に戻りますか。よっしゃー、みんなー、道を開けてくれー。クラクションかっこいい。シミオー、見てくれー。めちゃくちゃかっこいい消防車ゲットー。やったぜ。さあ、そしてこのお家に持って帰ってきたのはいいんだけど、登れるのかな。登れる。よし、いいぞー。全然スピード出てないと思うぞ。でもギリギリ登れそうだね。行け、てっぺんまで登るんだ。あ、無理か、これ。あ、ダメだ、止まっちゃった。あー、落ちる。嘘ー。真ん中までしか登れないんだ。これは無理だね。お家に入れていくことはできないんだね、これ。あー、やば。なので、今回は集めた消防車を別の駐車場にね、入れることにしました。ここです。このホテルの駐車場を借り切っちゃおう。ここは結構広いからね。そして、シェミオー、見てくれー、やったぜー。1台目ー、あー、やってもうた。ミスった、ごめん。よし、オッケー、来た。あ、なんか持ってるんだけど、トレバーさん。え、車内に入ったらこんなものをゲットできるんだ。これ一体なんだろう。あー、出てる出てる出てる。これはまずいって。それでは2台目の車を探しに行きたいと思います。もう飛行機はなくなっちゃったのでね、車をもらっちゃいました。これで探しに来ましたよ。ここか。着いたぞ。一体どこに隠されているんだ。まずは1台目はこの中にあるみたいだね。おー、見つけた。これは簡単だったね。よし、ここを開けておこうと。
よっしゃ、ジョニーくん、見てくれ、これはレアだぞ。なんだこれ、めっちゃちっこいな。いうことで、実はこれ、消防車連結はしご車だって。なので、これはトラックの部分です。後ろにトレーラーがあります。それを探しに行かなくちゃいけない。サイレンつけてみよう。おー、かっこいい。ヘッドライトもつけて。出発ー。ちっちゃくてかわいいね、すごく。でもこれだけだと何もね、消火活動とかできないからね。さあ、そして、こっち側にあるみたいだぞ。さあ、どうなってる？これはバックで入っていきますか。よーし、バックしまーす。おー、見つけた！これだ！後ろの部分。あー、やってもうたー。うまいことバックしてくれ。これで本当に連結できるのかな？行くぜー！連結開始！よっしゃー、できたー。すげーぞー。本当に連結できちゃったよ。そして、外に出てみましょう。どうなってるのかな？長げー。すごいな。アメリカの消防車長すぎでしょ。かっこいい。ブレーキ。こんなのはね、ロスサントスになかったね、レア消防車だよ、本当に。高いビルとかたくさんあるロスサントスでは、こういう消防車めちゃくちゃ必要だよね。この後ろの方にも乗ることができるのか。なんかハンドルとかついてるけど、これでクレーンを操作したりするのかな。そして車内はめちゃくちゃ広々してるぞ。よっしゃー、それでは、出発ー。こんなのゲットしたのはいいけど、絶対ね、トレバーさんのお家には入らないね。長すぎるもん。この消防車はね、運転するときめちゃくちゃ大変そうだね。ぶつけないように運転しないといけないからね。さーて、そして曲がるときとかすげえ大変そうだぞ。よっしゃー、ここで曲がってみまーす。おー、かっこいいねー。こんなにどでかいんだけど、普通にスピード出るからね。100キロとかは普通に出そう。かっちょいー！大迫力だ、これは。さあ、果たして、こういうところは登ることができるのかな？いけー！ここ登れなかったら、ちょっと消防車としての性能が足りないぞ。頑張るんだ。あー、いけるのか。めちゃくちゃゆっくりだけど、なんとか、登れそうだね。よし、よかった。頑張って、あと少しー。いけー。よっしゃ、登れたー。なんかそして救急車みたいなサイレンもついてるんだね。到着でーす。シミオン、見てくれー。超巨大消防車ゲットしちゃったよ。これはかっこよすぎるよ。最高だね。おー、さっきの2倍以上の長さだぞ。すげー、やったー。3台目の車両を集めに行きたいと思いまーす。次の消防車は紫ギャングのとこにあるみたいだからね。なのでこの紫の車で行けば大丈夫なはず。おー、すげー、全然気づかれてないトレバーさんが来てることに。よっしゃー、これなら余裕だぞ。こんにちは、みんな。バレてないね。よーし、そして見つけたー。すげー、こんなところにはしご車があるじゃないか。これはかっこよすぎる。よっしゃ、これゲットするぞ。イエーイ。屋根に浮き輪があるんだけど。いうことで、はしご車ゲットしました。出発ー。行くぜー。おー、かっこいい。でけー。さっきのトレーラー消防車もでかかったけど、これも相当でかいぞ。超長いね。で、そして、このトレーラー消防車は実際に使うことができるのかな？さあ、ちょっと、ここで。よし、ジョニー君、行くぜ！うわー！大爆発したー！火災発生中ー！そして、これで、おー！すげえ！消防車使えるじゃないか！いけー！消火開始ー！すごいぞ！ちゃんと使える！かっこいいね！いけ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 ー、消火しなければいけないぞ。うわー、こっちも爆発したー。トレバーさん、頑張ってくれー、消火活動。これちゃんとはしご使えるからね、めっちゃいいよね。なのでビルの火災が起きた時も大活躍できるぞ。ロスサントスの消防車来たね。みんな見てくれ、新しい消防車だぞ。これかっこいいよね。最高の消防車でしょう。やばい、隣の車燃え始めたぞ。一旦退避ー。行くぜー、爆発する前に逃げなければいけない。急げー、早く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 。まずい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 。撃たれてる撃たれてる。
なんだこれ、めちゃくちゃ撃たれてるぞ。そして手配ドイツついちゃったね。めちゃかっこいいね。あれジョニー君は、あ、後ろに乗ってるんだね。これ、おお、この状態でも水を出すことができる。すごー、最高の消防車ゲットできちゃったよ。さあ、そしてこういうビルがたくさんある場所でこの消防車は大活躍できるぞ。よし、そしてここに来て、さあそれでははしごを出してみましょう。いくぜー。おー、かっちょいい。もう一回やってみようかな。おー、すげーぞ、これ楽しいね。よし、もう一回展開。この状態では車が動けなくなるようにロックされてるね。そして行くぜー、消火活動開始。しかもこれね、長さも調節できることが判明。なんてことだ。さあどこまで行くんだこれ。おー、めちゃくちゃ伸びるぞこれ。あー、ここが限界なんだね。おー、これはかっこいい。これはすげー。この消防車がロスサントスにないのが不思議だよ。よし、それじゃあこの状態で直してみようと。おー、一回これ縮めないといけないのか。よし、ここで縮めてみます。おー、かっちょいい。最高です。これは絶対集めなくちゃいけないやつだね。そしてこの上り坂も登っていけます。ちょっとすごいゆっくりだけど、よし、来ました。やったぞ。これは素晴らしい消防車だった。シミオー、見てくれよ、これ最高でしょ。あー、車破壊してた。強すぎるな、ほんと威力半端じゃないよ。さあ、そして、あー、ちょっと危ないよ君。シミオー、見てー、到着だー。消防車置く場所あるかな。ギリギリこの間に入りそうだね。よっしゃ、来たー、やったぜー。かっちょよかったね、ほんとに。それでは最後の1台を探しに行きたいと思います。さあ、そして、最後の1台は、この先にあるみたいだね。どんな消防車なんだろうね。すごい楽しみだぞ。よし、そして、ここか。これはなかなか車で入ってこれない場所だね。すごい、いろんなものが捨てられてるけど。あった、これか、見つけたぞ。すげえ、なんか古い消防車っぽく見える。なんだこれは。レスキューユニットってなってるね。レスキュー隊の車両か。救助版だって。消防署の救助版。さあ、そして、車内はこうなってます。それじゃあ出発だ。バックしましょう。おーしー、行くぜー。救助隊、出発ー。これホースも繋げることができるんだね。で、しかも後ろのランプが白色だぞ。赤色じゃないんだ。なんかすげえ珍しいね、それが。おー、早いぞ、しかも。これは快適だ。めちゃくちゃ小回りも効くしね。おー、やば、ひっくり返る、ひっくり返る。あっぶねー。運転には注意だね。超危なかったぞ、今のは。さあ、この消防車ならどこでも快適に行けるぞ。さあ、どいてどいてどいて、なに真ん中にいるんだよ。強いな、威力も強いし、めちゃくちゃいいじゃないか。かっこいい、小さいけどかっこいいね。快適だね。到着、一瞬で着いちゃった。よし、やったぜ。シミオー、もう車が置く場所がないよ。ちょっとぶつかっただけでここまでダメージ与えられるってすごくねえか。よし、じゃあ反対側に回りますか。ここを曲がります。ってここから行けないのか。マジかよ。さあ、そして到着。見て見て、やったぞ。さあ、ここにうまいことバックしちゃおうと。おー、完璧。よっしゃー、全部の車両を集めたぞー。いうことで、大集合でーす、消防車が。やったねー。皆さんはどの消防車が一番お好きでしょうか。今回どれも良すぎたからね、選ぶのが難しい。だけど僕はやっぱりこのはしご車、すごいよね。ちゃんとはしごを使えるからね、めちゃくちゃ楽しい。やっぱこのでかいトレーラーの消防車だね。これも最高にかっこいい。そして今日の11月23日に3歳になった、そうくん、お誕生日おめでとう。
そうくんは4歳のお兄ちゃんと一緒に毎日見てくれてるみたいです。ありがとう。そうくん、そうくんはジョニーくんが大好きみたいだね。今回ジョニーくんたくさん登場できてよかった。嬉しいよ、ジョニーくん好きなの。そうくんはニトロとかね、爆破とか加速とか、あとロケットランチャーとかね、ちょっとね3歳児では思いつかないようなすごい言葉を喋ってるみたいですめちゃくちゃ面白いね。そしてそうくんがヘルメットをかぶってる写真も見たよ。送ってくれてありがとう。そうくん、これからも見てね。そして11月22日に4歳のお誕生日を迎えたひーちゃん、お誕生日おめでとう。ひーちゃんはロケットランチャー発射ってよく言ってるみたいで、めちゃくちゃ面白いひーちゃん、これからも見てね。そして11月21日に3歳になったかえりくん、お誕生日おめでとう。少し遅れちゃってごめんね。そしてかえりくんは6歳のお兄ちゃんと一緒に毎日見てくれてるみたい。嬉しいよかえりくん、これからも見てね。そして11月20日に5歳のお誕生日を迎えたあおくん、お誕生日おめでとう。遅れちゃってごめんね。そしてなんとあおくんは1歳の頃から僕の動画を毎日見てくれてたみたいで、めちゃくちゃびっくりだよ。すげえよあおくん。そしてあおくんは特にジョニーくんがね大好きみたいです。よかった、今回ジョニーくんいろいろ登場できて。あおくん、長いことをたくさん見てくれてありがとう。これからも毎日投稿するから見てね。そして11月13日で3歳になったキーチくん、遅れちゃってごめん、お誕生日おめでとう。キーチくん毎日見てくれてるみたいでめちゃくちゃ嬉しいよ。そしてキーチくんのお母さん、ママさんも一緒に見てくれてありがとうございます。キーチくん、いつも見てくれてありがとうね。これからも見てね、バイバイ。それでは皆さん、チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。また次回の動画で会いましょう。さよなら、バイバイ。